こんにちは、ユアーズです。今回は T33 エクストレイル専用リアエアコンカバーのご紹介です。かゆいところに手が届くカスタム、愛車の隅々まで自分好みにしたいこだわり派におすすめです。耐衝撃性、高い剛性の ABS 樹脂素材を使用、長期間使用したいという方におすすめです。実車に取り付けて何度も微調整を行い商品化しているので、フィッティングもバッチリ、車体ぴったりジャストフィットする安心設計です。経験豊富な専任スタッフが一から製作しているので、他社製品にはないデザイン仕上がりをお届けします。汎用にはないオリジナリティを楽しめますよ。このチャンネルでは新商品の紹介や取り付け動画を中心にプレゼント企画などもしていますので、ぜひ下のチャンネル登録ボタンを押していただけると励みになります。それでは取り付け方の紹介です。まず最初に仮合わせを行います。パーツがボディーラインに合っているか確認してください。付属のダッシュクリーナーを使って取り付け位置をきれいにします。汚れが残っていると後から剥がれてくる原因になるので、しっかりと拭いてきれいにしてくださいね。ここまで終わったらパーツ裏の両面テープを剥がします。仮合わせで確認した位置に慎重に取り付けてください。最後に全体を上から押して圧着してください。取り付け完了後、最低3時間は強い力をかけたり、雨など濡れないように注意してください。車内のワンポイントカスタムで雰囲気が変わりました。ツヤのある表面がカーボンの折り目を引き立てています。貼るだけの簡単ドレスアップなので、カスタム初心者にもおすすめです。このカスタム、次はあなたの番です。 T33 エクストレイルにお乗りの方、ぜひお試しください。この動画が参考になったという方はグッドボタンを、チャンネル登録もお待ちしております。